10年未満っていうのが1年何年かありましたけれども、実際に10年未満で雨漏りということはほぼ施工的な問題があると思いますね。はい、ありますよね。3物件ぐらいはある。例えば、その物件ではどんなところがどうだったとかっていうのはあります？ちょっと特殊な施工みたいな形でやられて、それ今まで実績あんまりないような外壁だったりとか、そういうケースで雨漏りしたということがありましたね。実際私どももその施工方法がどういったものなんだか、中を解体してみないとどういう施工かって分かんないというのがあるんですね。10年以内であればできればその建てたところの保証内になりますから、そういったところに入れた方がいいと思うんですけれども、もう信用を受けないから10年以内でももうそのところに直してもらいたくないというお客様もいらっしゃいますけどね。じゃあ10年以内の雨漏りであれば基本的には施工のミスである可能性が高いと。そうですね。今貸し保証もついてますから、当然建てた建設屋さんだとかというところに、お願いしてもそれは当然だと思うんですね。